أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saikin Hazrat Usman no genkyūが続いています。Hazrat Abu Bakrの終焉の時が近づくと、Hazrat Abu Bakr は Hazrat Abdul Rahman bin Auf を呼び出し、オマルについて私に教えてくださいと言った。そこで彼、つまり Hazrat Abdul Rahman bin Auf は答えた。聖預言者のカリフよ、神に誓っています。ハズラット・ウマルはあなたが思ったよりも優れています。ただし、彼が本質的に厳格であることを除いて、ハズラット・アブバカルは答えた。彼の厳格さの理由は、彼が私の中に優しさを見るからです。もし彼がアミールになれば、彼は自分自身の中にある多くのことを諦めるだろう。なぜならば、私が誰かを厳しく扱うときに、彼はその人にとって私を喜ばせようとし、そして私が誰かを優しく扱うときに、彼はその人を厳しく扱うように私に言うのを私は見たからだと。それから、ハズラット・アブバカルはハズラット・ウスマン・ビン・アファンを呼び出して、ハズラット・ウマルについて彼に尋ねた。ハズラット・ウスマンは答えた。彼の内なる自己は彼の外的自己よりも優れており、私たちの中で彼に匹敵する人はいないと。そこでハズラット・アブバカルはその二人にこう言った。私があなたたちに話したことは誰にも話さないでください。私はもしウマルを辞める場合、私はウスマンを過ぎることはできないと。すなわち、彼にとって彼ら二人もヒラファットの資格がある人でした。そして彼ら二人もあなたたちの事柄において何も減少しないように統治することができます。今、私はあなたたちの事柄を切り離れ、あなたたちの祖先の一人になりたいと思っていると。ハズラット・アブバカルの病気の日々の間に、ハズラット・タルハビン・ウベイドゥッラがハズラット・アブバカルに来てこう言いました。あなたは彼があなたの前で人々をどのように扱うかを見ているにもかかわらず、ハズラット・ウマルを人々のカリフにしたので、彼が一人でいる時には何が起こるだろうか。そしてあなたが自分の衆に会う時、彼は親民についてあなたを糾問するだろうと、ハズラット・アブバカルは私を支えて座らせてくださいと言ったら、彼は彼を支えて座らせた。そこで彼はこう言いました。あなたは私にアッラーを恐れさせていますか？私は自分の衆に会うとき、彼が私に尋ねると、私はこう答えるだろう。つまり、私は汝のしもべたちの最高の人を汝のしもべたちの上にカリフにしたのだと。それからハズラット・アブバカルはハズラット・ウマルについて石を書くことができるように、ハズラット・ウスマンを個別に呼び出し、こう書くように言いました。ビスミッラーヒルラフマニラヒム。これはイスラム教徒の名のもとにアブバカルビン・アブ・カハファの石です。これを言ってから彼は気を失った。そしてハズラット・ウスマンは彼に代わってこう書きました。つまり、私はウマルビン・ハッターブをあなたたちの上にカリフにしたのです。そして私はあなたたちへの善においていかなる欠如も望んでいないと。それからハズラット・アブバカルが回復すれば、彼は書かれているものを私に読み聞かせてくださいと言った。ハズラット・ウスマンが読み聞かせると、ハズラット・アブバカルはアッラーホ・アク
アクバルを唱え、そして言いました。私がこの昏睡状態で死んだならば、人々の間で意見相違が発生するのではないかとあなたは恐れたと私は思っていると、ハズラット・ウスマンは、はい、その通りだと答えた。ハズラット・アブバカルはこう言いました。アッラーがイスラム教及びムスリムたちの方からあなたに報酬を与えますようにと、つまり、ハズラット・ウスマンが彼に代わって書いた文章、すなわちハズラット・ウマルがカリフであるということを、ハズラット・アブバカルは反対しなかった。タブリの歴史書で、モハンマド・ビン・イブラヒム・ビン・ハリスはこのように語っていると述べています。つまり、ハズラット・アブバカルはハズラット・ウスマンを個別の呼び出し、そしてこう書くように言った。つまり、ビスミッラーヒ・ラフマニ・ラヒム。この契約はアブバカル・ビン・アブ・カハファの方からイスラム教徒へのものです。さて、その後、伝説者によれば、彼は気を失って昏睡状態になった。それから先ほど語られたように、ハズラット・アブバカルが回復すれば同じことが起こった。つまり回復したらそれを読み聞かせるようにハズラット・ウスマンに言った。そして前にも語られたようにそれを聞いたハズラット・アブバカルはアッラーフ・アクバルを唱えてからこう言った。あなたがこの文章を書いたため、神はあなたにイスラム教及びムスリムたちの方から最善なる報酬を与えますようにと。ハズラット・アブバカルはその箇所でのその文章をそのまま維持し、何も変更を加えなかった。別の伝説によれば、ハズラット・アブバカルはハズラット・ウスマンを呼び出してこう言った。誰かをカリフにするように私にアドバイスをください。神に誓っています。あなたは相談をすることにふさわしい人だと。従って彼はハズラット・ウマルだと答えた。ハズラット・アブバカルは書き留めてくださいと言ったので、彼は書き留めたが、名前に達したとき、ハズラット・アブバカルは気を失った。それからハズラット・アブバカルが回復すると、彼はウマルを書いてくださいと言った。もう一つの伝説によれば、ハズラット・アイシャはこのように語ります。つまり、ハズラット・ウスマンがハズラット・アブバカルの意思を書き留めている間に、ハズラット・アブバカルは気を失った。ハズラット・ウスマンはハズラット・ウマルの名前を書き留めた。ハズラット・アブバカルが回復したとき、彼は尋ねた。あなたは何を書いたかと。彼は、私はウマルを書いたと答えた。ハズラット・アブバカルは言いました。あなたは私があなたに言うつもりだったものを書いたのだ。もしあなたが自分の名前を書いたならば、あなたもその資格があったでしょうと。もう一つの伝説で述べられたように、ハズラット・アブバカルが病気になったとき、彼はハズラット・アリとハズラット・ウスマン並びに、ムハジリンとアンサーの何人かにメッセージを送り、このように言った。今、あなたたちが見ているように、時が来たのですが、誰もあなたたちを命令する立場にありません。もしあなたたちが望むならば、あなたたちの一人を選んでください。そしてもしあなたたちが望むならば、私があなたたちのために選んであげましょう。と彼らは答えた。もちろん、あなたが私たちのために選んでくださいと。彼はハズラット・ウスマンにこう言った。書き留めてください。これはアブバカル・ビン・アブ・カハファがこの世を去った時に最後に結んだ契約であり、来世に入る時において最初に結んだ契約です。そこでは罪人が悔い改め、不信仰者が信仰し、そして嘘つきが確認するだろう。そしてこの契約は次の通りです。つまり彼はアッラーの他に神はなく、ムハンマド・サララーアレイワサラムは彼のしもべかつ人であることを証言する。そしてまた、私はカリフに任命するため、そこでハズラット・アブバカルは気を失ったので、ハズラット・ウスマンは彼に代わって自らウマル・ビン・ハッターブを書きました。それからハズラット・アブバカルが回復したとき、彼はあなたは何かを書いたのかと尋ねた。彼ははい、私はウマル・ビン・ハッターブを書いたのだと答えた。そこでハズラット・アブバカルはこう言った。神はあなたに慈悲をもたらしてくださいますように。もしあなたは自分の名前を書いたとしても、あなたはその資格があったはずです。したがってあなたはこのように書いてください。つまり私は自分の後、ウマル・ビン・ハッターブをあなたたちのカリフに任命し、
時、私はあなたたちにとって彼に満足していると石が書かれた後、ハズラト・アブバカルはそれが人々に暗唱されるべきだと言いました。したがってハズラト・ウスマンは人々を集めた。そして彼は自分の解放された奴隷によって手紙を送った。その時、ハズラト・ウマルも彼と一緒でした。ハズラト・ウマルは人々にこう言っていた。静かにして聖預言者のカリフからの話を聞いてください。なぜならば、彼はいかなる不足もなしにあなたたちのために善を望んだからです。したがって人々はみんな静かに座り、石が彼らに読まれ、彼らはそれを聞いて服従した。その時、ハズラト・アブバカルは人々に肩を向いてこう言った。あなたたちは私があなたたちの上にカリフにしたものについて同意しますか？なぜならば、私はあなたたちのカリフとして親戚を任命していないからです。私は確かにあなたたちのカリフとしてウマルを任命しました。ですから、彼の言うことを聞き、彼に従ってください。神に誓って言います。私はこのことについてよく考えたのです。そこで人々は私たちは聞き、そして私たちは従ったと答えた。それからハズラト・アブバカルはハズラト・ウマルを呼び出してこう言いました。私は聖預言者のサハバの上にカリフとしてあなたを任命したのだと。そして彼、つまりハズラト・ウマルにアッラーを恐れ敬うことを助言してからこう言った。ウマルよ、確かに夜における神への特定な権利があって、彼は日中それらを受け入れない。そしてまた、日中における特定な権利があって、彼は夜にそれらを受け入れません。そして彼は確かに義務礼拝が果たされなければ、ナファル礼拝を受け入れないのです。ウマルよ、真理に従うために最後の審判の日にその計りが重くなった人々だけが真実に計りが重いものであることをあなたは見ていませんか？つまり真実に従う人々の計りが復活の日に重くなるでしょう。それから彼はこう言った。計りについては将来重くなるものだけがそれに置かれるだろうということは真実である。ウマルよ、復活の日にその計りが軽くなった人々は実際に計りの軽い人々であることをあなたは見ていませんか？つまり彼らは教義に従ったので軽くなったためです。すなわち彼らは真理に従わず善行を行わなかったので復活の日に彼らの計りは軽くなるでしょう。そして計りについてはそれに教義が置かれるとそれは軽くなるということは真実である。ウマルよ、信者たちが熱心になるとともに恐れを抱くこともあるように優しさを含む諸説が厳密さを含む諸説と一緒に、そして厳密さのある諸説が優しさのある諸説と一緒に掲示されたことをあなたは見ていませんか？つまり一方、善行への熱心さを持ち、他方、彼らは神の恐れを抱き、神とは何の関係もないものを望まず、自分の手にあることを恐れてはいけないようにあるべきです。ウマルよ、アッラーが豪華の人々に言及したのは彼らの悪行のためだけであるということをあなたは見ませんか？したがってあなたが彼らに言及するとき、私は彼らの一人にならないように願うと言うべきです。そしてアッラーが天国の人々に言及したのは彼らの善行のためであります。なぜならば神は彼らの悪事を許したからです。したがってあなたは彼らに言及するときは私の諸行は彼らの諸行のようにあるのかと言ってくださいと、つまり心の中で考えてください。ハズラト・アブバカルの死の時が近づくと彼はこう言った。私たちが持っているイスラム教徒の富を返してください。私はこの富の中から何も取りたくありません。私のあのとあの場所にある土地は私がここから付与手当として取得した富と引き換えにイスラム教徒のためのものです。その土地、メスラクダ、剣を研いでくれる奴隷と
5ディルハムの巻物はすべてハズラット・ウマルに与えられました。ハズラット・ウマルはこれらのすべての財産を見ると、彼、つまりハズラット・アブバカルが自分の後継者を苦難に陥れたのだと言った。ハズラット・カリファトル・ムシー・アワルは述べます。誰かがハズラット・ウマルに、あなたの性格は無知も前な時代ほどの劇場がないと尋ねたとき、ハズラット・ウマルはこう答えた。劇場は同じですが、今では不信者たちに対して示されていると。ハズラット・ムスレヘ・マウドは述べます。ハズラット・アブバカルがあなたたちは自分の後継者としてウマルを任命した場合、彼は非常に起こりやすいものだから大きな問題になるだろうと人々によって言われたのです。彼はこう答えた。彼の怒りは私が優しくある限り燃え上がるだけですが、私が存在しないときは彼は自然に優しくなるだろうと。ハズラット・ムシーヘ・マウドはハズラット・ウマルについてこのように述べます。ハズラット・ウマルの怒りに関しては、誰かが彼にイスラム以前にあなたは非常に起こりやすいものだったと尋ねたことがあったと述べられています。彼は答えた。怒りは同じですが、以前は悪用されていたが、今は正当に現れるのです。つまり、正しい機会に応じて怒りが示されるのだと、ジャメビン・シャッダードは近い親戚の誰かによって伝えます。私はハズラット・ウマル・ビン・カッターブが次のように語っているのを聞いたことがあります。つまり、神よ、私は弱いですので、私を強くしたまえ。私は性質が厳しいですので、私を親切な性質のものにしたまえ。そして私はケチですので、私を寛大にしたまえ。と、ハズラット・ウマルがカリフになった時の最初のスピーチについても様々な伝説があります。ある伝説によれば、ホマヤッビン・ハラルは次のように語ります。ハズラット・アブバカルの葬式に出席した誰かが私たちにこのように告げた。つまり、ハズラット・アブバカルの埋葬を終えた後、ハズラット・ウマルは自分の手から彼の墓の埃を拭き取り、そして自分の場所で立ち上がってこう言いました。確かにアッラーは私を通してあなたたちを試され、そしてあなたたちを通して私を試されたのです。彼は私の二人の仲間の後、私をあなたたちに残したのです。神に誓って言います。私の前に提示されるあなたたちの問題は何でも、私以外の誰もそれを見ることはできません。そして私から遠く離れている問題のために、私は強くて信頼できる人々を任命します。つまり、あなたたちを観察し、問題を見るために人々が任命されるだろう。人々がうまく振る舞うなら、私は彼らを上手に扱い、彼らが悪を行うなら、私は彼らを罰するだろうとハサンは言います。ハズラット・ウマルがなされた最初の説教はこのようにあったと思います。つまり彼は神を賛美し、その栄光を称えてからこう語りました。さて、私があなたたちによって試され、そしてあなたたちが私によって試されたのです。そして私が自分の二人の仲間の後、あなたたちに残されたのです。したがって、私たちの前に提示される問題がある場合、私は自らそれらを取り扱い、私から遠く離れたところの問題がある場合、私はそれのために強くて信頼できる人々を任命するだろう。そして善を行う者は誰でも、私たちは善において彼を増加させるだろう。そして悪を行う者は誰でも、私たちは彼を罰するだろう。そしてアッラーは私たちとあなたたちを許してくださいますようにと。ジャメビン・シャッダードは父親によって伝えます。ハズラット・ウマルが説教壇に登った時、彼の最初の言葉は次のようにありました。アッラーマインニシャディドンファレイニ、ワインニダイフンファカウェニ、ワインニバヒルンファサヘニ。すなわち神よ、私は厳格であるから、汝は私を親切な人にしたまえ。そして私は弱いですので、汝は私を強くしたまえ。そして私はケチなので、汝は私を寛大にしたまえ。と、ジャメビン・シャダードは父親によって伝えます。ハズラット・ウマルがカリフとして選ばれたとき、彼は説教壇に登ってこう言いました。私は一言二言を言うつもりですが、あなたたちはそれらに対してアーメンと言ってくださいと。これはハズラット・ウマルが
がカリフとして選ばれてから言った最初の言葉でした。ホセン・ムーリーはハズラット・ウマルがこのように語ったと言います。アラブ人の霊はそのリーダーに続く花園で結ばれたラクダのようであります。したがって、そのリーダーは自分がどのように追い払っているかを見るべきです。そして私に関する限り、カーバー神殿の主に誓っています。私はきっと彼らを正しい道に導くだろう。最初の伝説は、アーメンを言ってくださいというものですが、その詳細は述べられていません。または、花園の言及のあるこのことは、その詳細であるかもしれない。とにかく、ハズラット・ウマルはカリフとして選ばれてから3日目に詳細なスピーチを行った。それはこのようにあります。つまり、ハズラット・ウマルは人々が彼を恐れるということを知ったとき、彼の命令により人々の間にアッサラート・ジャーメ、つまり礼拝の準備ができたという言葉が大声で発表された。そこで人々がやってくると、彼はハズラット・アブバカルが足を置いていた説教団の場所に座った。完全な集まりになったとき、つまり人々が集まったとき、彼はまっすぐに立ち上がり、そして彼はそのふさわしい言葉を持って神を賛美し、その栄光をたたえ、そして聖預言者に祝福を送ってからこう言いました。人々が私の厳密な性格を恐れ、私の厳しさを怖がり、聖預言者が私たちの中に存在した時でさえ、ウマルが私たちを厳しく扱い、そしてまた、アブバカルが私たちを支配した時でさえ、彼は私たちに対して厳格だったので、総務の完全な権限が彼の手に渡った今、何が起こるだろうかと言っていることを私が知らされたのです。これを言った人は誰でも真実を言ったのです。確かに私は聖預言者のしもべかつ奴隷として聖なる彼と一緒にいました。そして聖預言者は誰も彼の親切さと思いやりの属性に到達できないようなお方でした。神はそれによって彼に名前をつけ、自分の名前の中からの2つの名前、ラウフとラヒムを彼に与えたのです。そして私は引き抜かれた剣のようであった。聖預言者が望むならば、私を鞘の中に収めておき、あるいは私が切断するために私を放っておくことができた。したがって、聖預言者が亡くなられ、そして彼は私のことを満足しておられた。そしてその面で私が幸運であったことを神に感謝します。それからアブバカルが人々の支配者になると、彼は誰もがその心の優しさと親切さや温和な気質を否定することができない人々の一人でした。私が彼のしもべかつ援助者でした。私は自分の厳格さと彼の親切さを一緒に混ぜ合わせ、自分が引き抜かれた剣のようになって彼の手に委ねられており、彼が望むならば私を鞘の中に収めておき、望むならば私が切断するように私を放っておいただろう。したがって彼が私に満足していた状態で神に召されるまで、私は同じ方法を持って彼と一緒でした。アッラーにたたえあれ、私はこれによって幸運でした。それから人々よ、私があなたたちの事柄の守護者になったのです。今、その厳格さが弱体化されたことを理解してください。しかし、それはイスラム教徒を抑圧し、虐げる人々に対して示されるだろう。つまり、あなたたちに対してその厳格さは弱くなっていますが、敵には示されるだろう。そして、善良で経験で徳がある人々については、私は彼らがお互いに優しく扱うよりも、もっと優しく彼らを扱います。そして他人を抑圧し、虐げる人は誰でも、彼が真実をよく理解するまで、私は彼の一方の方を地面につけておき、自分の足を彼のもう一方の方の上に置くだろう。つまり、非常に厳しく扱うだろう。そして人々よ、あなたたちは私に対して多くの権利があります。私はあなたたちにそれらについて言及します。そしてあなたたちはそれらに対して私を捉えることができます。あなたたちには私があなたたちのため
めに費やすべきものを何でもあなたたちから隠してはならないという私に対する権利があります。そしてまた、私は神聖な仕事のためのものを除いて、神があなたたちのためにくださった戦利品の中からあなたたちに差し控えることはできません。そしてその富がその真実な機会に応じて費やされることにおいて、あなたたちには私に対する権利があります。そしてまた、あなたたちには私があなたたちの補助金や給与を支払うべきという私に対する権利があります。また、私に対してあなたたちが持つ権利とは、私があなたたちを破滅の場所に置かず、あなたたちが軍隊に加わって家を不在するときは、あなたたちが家に戻ってくるまで、私はあなたたちの子供たちの父親として扱わなければならないということです。私は自分が言いたいこのことを伝え、自分自身とあなたたちのために神の許しを恋願うと、ハズラット・ウマルのヒラファット時代に言及しながら、ハズラット・ムスレヘ・マウドは次のように述べます。と、アッドル・アマナーテ・イラ・アフレハという説は、スナニ・ムスリムたちの目の前にあった。つまり、統治能力があり、管理上の問題を処理できる人々に、この信託を委ねるべきです。そして、この信託が一部の人々に委ねられたとき、シャリアのこの命令が常に彼らの目の前にあった。つまり、正直さと正義をもって支配するべきです。そして、あなたたちが正義を無視した場合、あなたたちが誠実さを遵守しなかった場合、あなたたちがこの信託を不法に扱った場合、神はあなたたちを清算し、この犯罪であなたたちを罰するだろう。これこそは、ハズラット・ウマルの性質に大きな影響を与え、恐れを感じさせるほど彼に際立ったものでした。イスラム教で2番目のカリフになったハズラット・ウマルは、イスラム教及びムスリムたちの発展のために非常に犠牲を払って働いたので、聖預言者について昼夜を問わず非難し、ナウズビラ聖なる彼が正直に行動をしなかったということを彼らの著書の中で傲慢に書いているヨーロッパの作家たちでさえ、アブバカリやウマルに言及するときは、これらの人々が働いてきた努力と犠牲が世界のどの支配者にも見られないということを認めざるを得ませんでした。彼らは特にハズラット・ウマルの仕事を非常に高く評価し、彼がイスラム法を広めるため、かつイスラム教徒の発展のために昼夜を問わず精力的に働いた人であると語っているのです。しかし、ウマル自身の状態はどのようにあったでしょうか。彼が何千もの仕事を果たしたことにもかかわらず、何千もの犠牲を払ったことにもかかわらず、何千もの苦しみに耐えたことにもかかわらず、この説は常に彼の面前にあったのです。つまり、インナッラーハヤムルクムアントアッドルアマナテエラアレハ。そしてまた、ワイザーハカムトゥンベナナースアンタフコムビルアドル。すなわち、あなたたちが神からの任務を割り当てられ、あなた自身の同胞であるあなたの国の人々があなたを選んだ場合、公正に行動し、全力を尽くして人類の福祉のために働くことはあなたたちの義務です。したがって、ハズラット・ウマルの次のような事件はどれほど痛々しいでしょうか。つまり、死に近づいて彼を抑圧者とみなした人が無知で愚かに彼を探検で刺し、彼が自分の死を確信したその時に、彼はベッドで苦しみながら、アッラーフマラーアライヤワラリ、アッラーフマラーアライヤワラリと繰り返して言い続けていた。つまり神よ、汝はこの支配のために私を任命し、汝がある信託を私に委ねたのですが、私は自分がその支配への権利を果たしたかどうかを知らないのです。今、私の死の時が近づき、私は汝のもとに行くために世界を去っているところです。私の
主よ、私は自分の所業に対するいかなる報いも汝に求めず、いかなる報酬も要求しないのです。しかし、私の主よ、私が望むことは、汝が憐れみをもって私を許し、私がこの義務を果たすことにおいて何か間違ったことをしてしまったならば、それを見逃してくれるということだけです。ウマルはその犠牲と公正の霊が世界の舞台にめったに現れないほどの影響のある人でした。しかし、ワイザーハカムトンベナンナーセアンタフコムビルアドルという命令に従うことにおいて、彼が死ぬときに、彼が国の改善のために果たしたすべての奉仕、彼が人々の改善のために果たしたすべての奉仕、彼がイスラム教の発展のために果たしたすべての奉仕が、彼には無価値なものに見えたのです。彼の国のすべてのムスリムたちにとって良さそうだったそれらのすべてのサービス、彼の同国人である味方や敵だけでなく、むしろ外国の人々にとっても好まれたそれらのすべてのサービス、同時代の人々によって好まれただけでなく、むしろ1300年後の今でも彼のマスターを襲う機会を逃さない人々がウマルのサービスに言及するときは、確かにウマルは彼の仕事においてユニークな人だったと語られるほどのそのすべてのサービスがウマル自身の目において無価値なものになったのです。そして彼は苦しみながらアッラーフマラーアリヤワラリと唱えていたのです。つまり私の主女、ある信託が私に委ねられ、私がそれに関する権利を果たすことができたかどうかを知らないので、私は汝が私の罪を許し、私を懲罰から救ってくれることだけを汝に願っているのだと。そしてまた、ハズラト・ムスレヘ・マウドは世界への恩人という彼のスピーチにおいてこのように述べます。つまり、ハズラト・ウマルはキリスト教の歴史家でさえ彼についてこのように述べた人物でした。実際にこれは聖預言者に関するものです。つまり彼が世界の他の誰もができなかった方法で支配をしましたと。彼らは聖預言者を罵るのにハズラト・ウマルを称賛しています。ずっと一緒にいたそのような人は死ぬ時に自分が聖預言者の足元に場所が得られることを絶望していたのです。聖預言者のいかなる行動によっても聖なる彼が神の喜びのために行動していないということが示されたならば、ハズラト・ウマルのようなこんなレベルに達した人は聖なる彼の足元に場所を得るようにどうして望んだでしょうか。ハズラト・ムスレーマウドはハズラト・ウマルができた正義的なことや神への恐れは実際聖預言者の奴隷になったためであり、聖なる彼の訓練のためであったということを証明しようとしています。ハズラト・ウマルが聖なる家族に対してどのような敬愛を持っていたかについて、ハズラト・ムスレーマウドはこのように述べます。ハズラト・アイシャは聖預言者の後、長い間生きていました。ハズラト・ウマルの時代にイランが征服された時、そこから空気式の製粉機が運ばれ、それらによって上質な小麦粉が作られるようになった。メディナに最初の製粉所が設けられた時、ハズラト・ウマルは最初の上質の小麦粉を贈り物としてハズラト・アイシャに送るように命令した。したがって彼の命令によってその上質な小麦粉がハズラト・アイシャに送られ、彼女のメイドはその小麦粉で薄くて柔らかいパンを作った。そのような小麦粉を見たことがないメディナの女性たちが一緒になって、その小麦粉とはどんなものか、そしてそのパンがどのように作られるのかを見るためにハズラト・アイシャの家に集まった。中には全体が女性たちでいっぱいになっていて、みんながその小麦粉で作られたパンを見るのを待っていた。ハズラト・ムスレーマウドは女性たちに向かって話していたので、彼女に話しかけて彼は言います。あなたたちはそれが何か奇妙な種類の小麦粉だったかもしれないと思うでしょうが、それは
奇妙な小麦粉ではなく、むしろあなたたちが毎日食べているものよりも劣っていた小麦粉でした。それどころか、今日あなたたちの最も貧しい女性が食べている小麦粉よりもそれが劣っていたものです。しかし、メディナであった小麦粉の種類に比べてそれが最高でした。とにかく、その小麦粉で薄いパンが作られたとき、女性たちはそれを見てびっくりしました。彼女たちは喜びながらそのパンを指で触ってみて、こう言った。すごい、なんて柔らかいパンだ。これに勝る小麦粉も世界にあるだろうか。と、パンは出来上がったが、ここからハズラット・アイシャの聖預言者への愛と聖なる彼に対する彼女の気持ちの物語が始まります。ハズラット・アイシャはその柔らかい小さなパンから一口を取って口にした。そこに立っていた女性たちはみんなハズラット・アイシャの顔を興味深く見始め、それを食べてハズラット・アイシャが奇妙に楽しみ、そんな柔らかいパンを食べて喜び、そしてその特別な美味しさを感じるだろうと思っていた。しかし、ハズラット・アイシャはその一口を口にすると、誰かによって喉が閉められたかのように、その一口が彼女の口に置いたままで、彼女の目から涙がこぼれ落ちていた。女性たちはこう尋ねた。奥様、とても良い小麦粉であり、パンも制限ないほど柔らかいなのに、それを飲み込むことはできず、泣き始めたあなたには何が起こったのか。小麦粉には何か問題でもありますかと、ハズラット・アイシャはこう答えた。小麦粉に問題はなく、とても柔らかいパンであり、私たちは今までこんなものを見たことはないと思っていますが、私の目から涙がこぼれたのは、小麦粉に何かの問題があるためではなく、むしろ聖預言者がその人生の最後を過ごしていた頃、彼は非常に弱くなり、硬い食べ物を食べられなかったので、その時私たちは石で潰した小麦からパンを作って彼にあげていた時が私は思い出されたからです。それから彼女はこう言いました。そのおかげで私たちがこれらの祝福を得られたそのお方は、これらの祝福を受けずに去っていったが、彼のおかげでこのすべての名誉を受けた私たちがこれらの祝福を楽しんでいるのだと、彼女はこれを言ってその一口を吐き捨ててこう言いました。私の前からこの柔らかいパンを持って行ってください。私は聖預言者の時を思い出して喉が詰まり、私はこのパンが食べられないのだとハズラット・イブネ・アッバスはこのように伝えます。ハズラット・ウマルの時代に聖預言者のサハバがマダインを征服したとき、マダインはキスラ、つまりイラン皇帝の玉座の場所でした。ハズラット・ウマルは彼らにモスクに革のマットを敷くように命じ、そしてそのマットに戦利品を注いでおくように命令した。それから聖預言者のサハバが集まったとき、彼から戦利品を受け取り始めた最初の人はハズラット・ハサン・ビン・アリでした。彼はこう申し上げました。アミルル・モミニンよ、アッラーがイスラム教徒に与えた富の中から私の権利を私に与えてくださいと。したがってハズラット・ウマルは彼に大きな喜びと敬意でどうぞと答えた。そして彼が1000ディルハムを与えられるように命じた。それから彼、つまりハサンは帰り、そしてフセイン・ビン・アリが彼の前に来て申し上げました。アミルル・モミニンよ、アッラーがイスラム教徒に与えた富の中から私の権利を私に与えてくださいと。したがってハズラット・ウマルは彼に大きな喜びと敬意でどうぞと答えた。そして彼が1000ディルハムを与えられるように命じた。その後彼の息子、つまりハズラット・ウマルの息子のアブドゥッラ・ビン・ウマルが彼の前に来て申し上げた。アミルル・モミニンよ、アッラーがイスラム教徒に与えた富の中から私の権利を私に与えてくださいと。したがってハズラット・ウマルは彼に大きな喜びと敬意でどうぞと答えた。そして彼が500ディルハムを与えられるように命じた。そこで彼は言った。つまりアブドゥッラ・ビン・ウマルはこう申し上げた。アミルル・モミニンよ、私は聖預言者の前で剣を振るった
強い男であり、そしてハサンとホセンは当時メディナの街を歩き回っていた子供だったのに、ナンジは彼ら二人に1000ディルハムずつを与えたが、私には500だと。彼は答えた。はい、その通りです。言って彼ら二人の父親のような父親を私に連れてきてください。そして彼ら二人の母親のような母親を、そして彼ら二人のおじいさんのようなおじいさんを、そして彼ら二人のおばあさんのようなおばあさんを、そして彼ら二人のおじのようなおじを、そして彼ら二人の母方のおじのような母方のおじを、そして彼ら二人の母方のおばのようなおばを、そしてあなたは決して私に連れてくることはできないとアブジャファルによって伝えられています。ハズラト・ウマルが人々の補助金を設定するつもりだったとき、彼の意見はすべての人々の意見よりも良かった。人々はナンジがあなた自身から始めるように頼んだが、彼はダメだと答えた。したがって彼は聖預言者の最も近い親戚から始めた。彼は最初にハズラト・アッバースに、そしてその後ハズラト・アリにその分け前を決めた。ハズラト・ウマル・ビン・カターブはハズラト・イマム・ハサンとイマム・ホセンをとても尊敬し、彼らを乗り物に乗せ、彼らの父親に与えていたと同様に彼らに与えていたのです。ある時、エメンからいくつかのフッラ、つまり衣服のペアが送られてきた。彼はそれらをサハバの息子たちの間に分け、彼ら二人に何も与えず、これらの中には彼ら二人にふさわしいものは何もないと言った。それから彼はエメンの副官にメッセージを送り、そして彼は彼ら二人にふさわしいフッラを作ってもらった。この言及はインシャアラ次にも続きますが、今私は何人かの亡くなった方々に言及したいのです。礼拝の後、それらのジャナーザ礼拝も指導します。それらのうち最初に言及されるのは、ナゼル・ベトルマルであったフェーズ・アマド・グジュラティ・ダルベーシさんの妻のソヘラ・マハブーブさんです。このソヘラさんは90歳で亡くなりました。インナリッラヒワインナイラヒラジウン。神のおかげでワシヤツ制度に関与していた。彼女はビハール州の教育を受けた家族に属していた。彼女の父親はアハマディではなかったが、彼女の母親は自分のお父さんのベアトの後、自ら研究して入信しました。そして3、4年間夫の無関心のために多くの苦しみを味わったが、アハマディアに固執しました。彼女の夫はアハマディアに入信しなかったが、後ほど反対するのをやめたのです。そして彼女の娘たちもアハマディアである家族の中で結婚されました。このようにして、ソヘラさんもアハマディアの中で結婚された。1958年に個人の母親が娘のソヘラ・マハブーブと一緒に最初にカディアンに来ました。ソヘラ・マハブーブさんは語ります。彼女はカディアンの村に非常に愛着を感じ、どうかしてカディアンに定住することができるようにたくさん祈った。とにかく彼女は生涯奉仕したいことをも申し込んだ。そのため、当時ナザル・ヒドマテ・ダルベシャンであったハズラト・ミルザ・ベシール・アマドさんは、生涯を捧げることに関する手紙の返事において彼女にこう書いた。私はあなたの生涯奉仕について知ったのです。あなたのこのイニシアチブは大歓迎です。生涯奉仕に従って最善の実例が確立されるように、あなたの最小の義務は宗教的な知識を学び、自分の行動をイスラム教及びアハマディアに従って行うということだと。とにかく1965年に彼女は生涯奉仕者になった。個人は1964年にダルベーシュであるチョードリ・アブドゥッラさんと結婚し、彼から一人の娘が生まれた。しかし、しばらくして離婚になったので、彼女はダルベーシュであるチョードリ・フェーズ・アハマドさんと再婚した。彼から一人の息子が生まれたが、彼は幼児期に亡くなりました。個人は引退するまでほぼ30年間ヌスラット女子高校カディアンで校長を務めることができた。2番目に言及されるのは宣教師のラジャ・フォルシード・アハマド・モニールさんです。彼は最近オーストラリアにいてそこで亡くなりました。インナリッラヒワインナイラヘラジュン。個人はワシヤツ制度に関与していた。彼はパキスタン及びアザードカシミールの様々な地域で長い間ムラッビーシルサラとして
して奉仕することができた。大胆不敵なムラビシルシラでした。アザードカシミールで奉仕している間、彼はまた多くの反対に直面しました。74年の困難な状況の間、とても勇敢に反対に直面した。ハズラト・カリファトル・マシサレスはある会議で彼について、そこに私たちの一人の勇敢なムラビがいると言ったことがあります。勇敢なムラビの称号を授与された。ラジャ・ホルシーダ・マド・モニールさんはラワルピンディでの自分の家の一つをジャマートに寄付し、そしてハズラト・カリファトル・マシラベはその時代にその寄付を受け入れた。ラジャさんはパキスタンとインドの分離後、アハマドナガルに移り、そこでジャミア・アハマディアが設立されたので、彼はそこで勉強していた。自分の費用を賄うために彼は自分の部屋で小さな店を開始した。彼はまた1948年にフルカン大隊に加わった。49年にモルビ・ファザルの試験に合格しました。ジャミアの最後のシャヒドクラスの試験に合格した後、ムラビシルシラとしてパキスタンの様々な場所並びにアザードカシミールで宗教的奉仕を行った。1974年に彼の家が攻撃された。しかし彼はとても勇敢に立ち向かった。群衆によって石を投げられたため負傷したが、とにかく家族全員が無事だった。彼は常に権人不罰さを主張し、神聖な共同体がこのような試練や試みに遭わなければならないと言っていた。そしてそのような状況の中でも彼はとても大胆にいろいろなジャマートを訪問したり、人々の家を訪れたりしていた。ジャマートの人々を訪れている間、彼は何度も人々に捕まり、殴打されたが、彼は不平不満を言ったことは一切なかった。彼は息子4人と娘4人います。最近オーストラリアにいたので、そこで亡くなりました。次に言及されるのはザミール・アハマド・ナディームさんで、彼は56歳で亡くなりました。インナリラヒワインナイラヒラジュ。彼はがんを患っていた。ハズラト・マシヘマウドのサハビである彼のひいおじいさんのラヒーン・バクさんを通して、1897年に彼の家族にアハマディエットが入ってきた。彼のひいおじいさんはイマン・マハディが出現したということを聞いたとき、彼はグルダースプル地区の自分の村のシカープルマチンヤから年次総会に参加するためにカディアンへ行き、そしてベットの制約をしました。後ほど彼は親戚の一人であるメヘルディンにもそれを教えたので、彼も行ってベットをしました。それから彼の説教により村全体がアハマディアになった。ザミールさんはジャミアを卒業してからしばらくの間、イスラホ・イルシャード・マカミに従ってフィールドで働き、それから彼は計画委員会のオフィスに任命され、その後ナザレト・イスラホ・イルシャード・マルカズィアに従って奉仕することができた。2005年から亡くなるまで彼はアシスタント・ナゼル・ワシエット受付部門を務めていた。神は彼に息子一人と娘一人を授けたのです。彼の息子もムラビ・セルサラです。彼は関係を築くことが上手で、バスケットボールの優れた選手だったので、彼は関係を持っていて、それらの関係をジャマートのために利用し、利益も受けていたのです。タハジャド礼拝を遵守し、非常に神に依存するものでした。困難な時にすぐに2つのナファルを捧げ、当時のカリフに手紙を送ることは彼の習慣でした。神の恩寵により彼の祈りとナファルが神によって受け入れられる名誉もあった。次に言及されるのはタンザニアのイーサ・ムワクタリマさんです。彼はこの間亡くなりました。インナリラヘワインナイラヘラジュン。彼はキリスト教家族に生まれ、19歳の時に周囲の環境から宗教的な話に興味を持つようになった。イスラム教を受け入れることに恵まれた。その数年後、ジャマートの信念について知り、そしてそれを研究してから1992年にジャマート・アハマディアに加わった。忠誠を誓った後、個人は
純潔な自己改善ができた。それは彼の親しい人々によってはっきりと感じられた。彼のこの純潔な変化を見て、彼の妻も忠誠を誓った。忠誠を誓った後、個人は自分の宗教的な知識を増やすために一生懸命努力した。仕事の間でさえ、イスラム教及びアハマディヤを説教する機会を逃しませんでした。チャンダの支払いにおいて常に最前線にいました。神の道にかけて費やすことによって商売と財産が祝福されるということを何度も言ったことがあります。彼は商売をしていた。とても社交的で礼儀正しくて謙虚な人でした。障害奉仕者たちやジャマートの役員たちとワーカーたちにとても敬意を払っていた。個人はワシヤツ制度に関与していました。生存者には2人の妻と10人の子供たちが含まれています。タンザニアのアミール及び主任宣教師は述べます。個人はダルサラムのリジナープレジデントに任命されていた。彼は非常に素朴な性質であったため、人々の心を勝ち取っていた。静かに奉仕する長老でした。そしてまた彼はタンザニアの副アミールに任命され、その責任もとても素晴らしく果たした。非常に正当な意見を持つ長老で、常にジャマートの組織の名誉と尊厳を遵守していた。お互いに寛容であり、ヒラファト・アハマディヤに関係を持つように常にアハマディたちに促していた。ジャマートのワーカーたちの個人的な必要にも気を使っていた。最善を尽くして協力をしていた。朝、仕事のために自分のオフィスへ行くとき、ワーカーたちがバスで時間を無駄にしないように、彼らを自分の車で一緒に乗せて連れて行った。自分の家で礼拝のためのセンターとして一つの部屋を設け、そこで礼拝が行われていた。ワシヤトに関連して財産の部分の支払いについて彼が主張されたとき、彼は一番先に自分の2つの貴重な財産を査定してもらい、財産の部分の支払いをしました。次に言及されるのは、ニザム・タミラート・カディアンの監督であるシェイク・ムバシル・アハマドさんです。彼はインドのケラング・バテシャのシェイク・アスラール・アハマドさんの息子でした。彼もこの間、コロナにより33歳で亡くなりました。インナリッラヒワインナイラヒラジ。個人は生まれた時からアハマディでした。彼は古いアハマディ家族に属していました。彼は非常に道徳的であり、礼儀を遵守し、常に宗教的な奉仕の準備ができていたハディムでした。幼い頃からモスクとの特別なつながりがあった。過去8年間、個人はとても良い方法でニザム・タミラートでの監督を務めていました。彼は非常に真剣に働き、自分の仕事をとても注意深く監督していた。生存者たちには未亡人のほか、両親、兄弟2人と姉妹1人が含まれています。次に言及されるのはセーフ・アリーさんです。彼はシドニーで亡くなりました。インナリッラヒワインナイラヒラジオン。神のおかげによりワシヤト制度に関与していた。彼の母方の祖父であるチョードリー・モハンマド・アリさんとチョードリー・ガメカンさんはハズラト・マシヘ・マウドのサハバであり、彼は彼らの孫及びひ孫でした。彼の兄弟のヘダル・アリ・ザファルさんはドイツでのジャマートの宣教師で、最近副アミールでもあります。彼は述べます。1961年に彼は高等学校を卒業してヘドラバーで勤めになり、それから彼は私たち兄弟2人の教育費も負担し、そして両親にもとても献身に仕えていた。とても社交的で言葉遣いが丁寧で謙虚な人でした。子供たちを親切に、そして青年たちを同情を持って扱っていた。ジャマートの組織とヒラファトには計り知れない愛と従順があった。自分の子供たちにもいつもヒラファトへの愛と従順を教えていた。役員たちを非常に尊敬し、役員に対して
何も聞きたくありませんでした。とても祈る人でした。タハジャド礼拝を捧げ、礼拝を良い方法で行っていた。彼がパキスタンにいた時は、セクレタリーマールおよびセクレタリーワクフェジャディとして奉仕することができた。それからハズラト・カリファトル・マシー・ラベは彼をミールプル・ハースのプレジデント・ジャマートとして任命し、彼はそこにアミール制度になるまでサダル・ジャマートを務めていた。ダクター・アブドルマナン・シディキさんの殉教の後、彼は地元のアミールおよび地区のアミールとして奉仕した。そしてオーストラリアへ行くまで彼はミールプル・ハース地区のアミールを務めていた。彼はまた補助の団体の中でもよく奉仕していた。同様にオーストラリアでガザ委員会のメンバーアンサールラのシニア副会長をも務めていた。そして同様に彼は2016年からジャマートの中でセクレタリー・リシタナタとして奉仕していた。彼の2人の息子も彼が生きている間に亡くなり、彼は忍耐強くこの衝撃に耐えた。とにかく生存者には妻のほか息子4人が含まれています。次に言及されるのはラシード・アハマド・ハヤートさんの息子のマスウード・アハマド・ハヤートさんです。彼は80歳で亡くなりました。インナリラヘはインナイラヘラジュン。彼の家族にもアハマディヤが入ってきたのはチョウドリー・ピール・バクシさんの息子である彼の祖父のハズラト・バブ・ウマル・ハヤートさんを通してです。ウマル・ハヤートさんは1898年に14歳でベアトの制約をしてアハマディヤ教会に入った。最初は軍隊に勤め、それからケニアに移った。マスウッド・ハヤートさんは1967年にケニアからイギリスへ移り、それからここに定住した。非常に繊細な性質を持ち、断食や礼拝を遵守し、礼儀正しく社交的でおもてなし、親切な人でした。彼は2回巡礼を演じることができた。ハズラト・カリファトル・マシー・ラベと一緒に様々な国を訪問している間、運転とセキュリティを務めることができた。1983年にワルタムストでベトル・アハド・モスクが購入されたとき、その中で最大のシェアがあったのは個人の彼と彼の妻のタヘラ・ハヤートさんでした。神は経済的に彼に特別な恩寵を授け、そして彼はその富の大部分を神の道において費やしていた。東ロンドンのレッドブリッジのジャマートが分離したとき、このジャマートは自分のモスクがなかった。彼はこのことについて知ったとき、彼は自分の家の一部をジャマートに捧げ、そこは3年間ジャマートのセンターになっていて、ジャマートの様々な活動が行われていた。彼は息子が2人います。最初の妻は亡くなったのですが、2番目の妻と息子2人がいます。神はこれらのすべての個人たちを許しと憐れみで扱い、そして彼らの子孫もアハマディヤに固執することを助け、そして子孫のためにこれらの長老たちの祈りが受け入れられますように、私が言ったように礼拝の後、ジャナーザ礼拝を指導します。الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر